この度は登壇の機会をいただいてありがとうございます。テーマは理解を伝える力へということで、よろしくお願いいたします。では軽く自己紹介の方をさせていただきます。私は広島工業大学の大学院工学系研究科生命機能工学専攻2年生の山本優斗です。現在は臨床工学技士の国家資格を取得して、今は大学院の方に進学しています。趣味はちょっと運動系から文化系までたくさんあって、運動するのが一番大好きです。ご飯を作ったりイラスト描いたりといろんな多趣味でやっています。現在は臨床工学技士の学生団体であるタクスに所属していて、運営メンバーとして活動しています。主に内部イベントであるタクス塾の方で勉強会を行っています。私が臨床工学技士を目指したきっかけとして、看護師である母と中高時代の頃から教職の方を目指していました。その2つで悩んでいたんですけど、母に臨床工学技士っていう職業が病院の中で呼吸器の取り扱いとか医療機器の取り扱いで分からなかった時に勉強会とかマニュアル作成をしてくれる臨床工学技士という職業があるよっていうのを知って、医療と教育っていうのを掛け合わせた職業なのではないかなと思って臨床工学技士を最初目指しました。今は大学院の方に通ってるんですけど、学部生時代から一つの目標があって、同級生とかにこうただ卒業できればいいんだとか、分からなくてもとりあえず暗記しておけばっていうような声が上がることが多かったので、せっかく臨床工学技士を目指す大学に入ったなら楽しく学習できる風に環境づくりをしていこうっていうふうな一つの目標を立てました。具体的な取り組みとしては、ゲーム作りであったり、ボランティア、また勉強会を、この3つを主にやってきました。一つ目なんですが、ゲーム作りは今、プログラミングによるゲーム開発をちょっと進めています。まだまだ試行錯誤中ですが、現在進行中です。きっかけとしては学内でのプログラミング実習であったり、研究で今モニタリングシステムをプログラミングを使用して作っていた、開発していたので、それがきっかけで趣味の方にもプログラミングを使って何かできないかなっていうふうに思いました。もともとは100円均一とかで、みんなが国家試験や ME 2試で分かりづらい分野とか、つなげて勉強したら面白い分野っていうのを自分たちでルールを作って、自作のカードゲームをアナログで作るところからが始まりでした。ちょっと写真のように、放課後にみんなでカードゲームをして勉強しながら遊んでいます。で、今の目標としては、その Unity というゲーム開発のアプリを使って、自作したアナログのカードゲームを Visual Studio などプログラミングを使って、スマホなどのゲームアプリを開発できたらいいなと考えています。二つ目に、ボランティアとして母が勤めていた病院で N カフェと呼ばれる認知症カフェが行われていて、それにスタッフとして参加しています。地域包括ケアの一環として、多分認知症カフェってすごい有名だと思うんですけど、地域住民にとっての認知症の理解を深める場であったり、幅広い世代の方たちと交流できる場で知られています。で、自分は学生の頃からもっと医療とか福祉の方に興味を持って勉強していく学生が増えたらいいなと思って、左の写真とかにあるんですけど、同級生とか後輩を誘ってよくこのボランティアに参加しに行ってました。自分の特技がイラストとか美術系が好きだったので、ちょっとこの写真たちになるんですけど、この毎月開催されてまして、この毎月 N カフェが開催される時に壁紙であったり顔出しパネルを作る担当がいろんな部署に回ってくるんですけど、よくたまに自分が担当を一人でして100円均一で折り紙などパネルを買って一からリビングに広げて作成したりしてます。これを見て実際にご高齢の方とかちっちゃいお子さんたちが見て笑ってくれるのを見て、いつも次はもっといろんなの作ろうとか頑張ろうって思っています。で、メインの勉強会になるんですけど、私は学部生時代の時からずっと勉強会を開催していて、今大きく4つの形式で勉強会を行ってます。1つ目がセミナー方式
であったり、まあ他にもディスカッション方式、メンター方式だったり、模試の4つで行っています。右下の写真になるんですけど、今回自作でオリジナルで模試を作っていたのをタクスの内部イベントとしてタクスオープン模試っていうのをチラシや問題作成などから一から自分で作成して実行することができました。今後も継続して ME 日誌とかに向けて開いていこうと考えています。皆さんも学部生時代とか学生時代の時のテスト勉強などを思い出してもらうとよくわかるかと思うんですが、勉強をする上でこう暗記でテスト前によく暗記でひたすら覚え続ける人とかもいると思うんですけど、実際にはこう質問答えはわかるけど、質問された時になぜそうなるかとかっていう理由が説明できないこととかが記憶にあるかと思います。でそこで、まあ、実際に自分としては理解の方を先にしていくことが重要だと考えています。ただその最初の壁として学ぶ意欲や興味関心っていうのがないと初めの理解がどうしても難しくて取り掛かりに時間がかかってしまいます。ただ理解をしようとすることで考える力っていうのが身につくかなと考えています。そこで私は学部生時代の時に取り掛かりとして同級生に年度別で国家試験とか ME 2試の過去問を解く子が多かったんですが、どうしても年度別だと類似問題に合う間隔が長かったりして定着率が悪いということで、2年生ぐらいの時から ME 2試国家試験だとか模試を約30回分ほど過去10年分にわたって問題分析を行ってみました。これは教科ごとに問題分析を実際に行った問題の資料集になるんですけど、問題分析を行うことで自分の分析にもなると思っていて、自分が今どういうところが苦手だったらどういうところが理解できてないのかなっていう指標になるので、まずは分野別に苦手なところとかを探すのをやってみるといいんじゃないかなと考えています。で自分は理解をするところまでが学びじゃなくて、理解をしたことを人に伝えることっていうのが、伝えることまでが学習学びであると考えています。ただその人に伝えることが難しいっていうところがあって、それが何より学習の醍醐味なんじゃないかなと思って、これからも続けていきたいところだと考えています。最後のまとめになるんですが、理解したことを伝えることで自分の経験っていうものを誰かに伝えて自分の知識として定着していく楽しさがもっと他の人にもどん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 伝わっていけばいいなと考えています。今後の目標としては、私は循環器が好きなので循環器系がいろいろできる病院で就職して、若いうちはどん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 臨床工技士としてかっこよく働いていきたいなと考えています。また学内で今行っていた研究っていうのを臨床現場を踏まえた上でこれからも続けて研究発表などをしていきたいと考えています。それ以外にも臨床工学生が臨床工学技士を目指す学生がもっともっと楽しく、臨床工学技士っていいなとかかっこいいなと思ってなりたいと思ってくれる学生が増えるような楽しく学べる環境づくりに携わっていきたいと考えています。これからもタクスの運営として活躍していくので、今後ともよろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。